電気屋さん、2階の寝室にエアコンをつけてください。夜、寒いのが辛くて。年がいくと体のあちこちが痛いし、階段の上り下りも大変で。ところで駒田さん、1階の洋室を寝室にされたらどうですか？エアコンもついてますし、テレビもあります。そうですね、そういう手がありますね。お客様が家電を買うと言っているのに、こんな展開。注文の多い町の電気屋さん。